い、皆さんこんにちは、藤本です。さあ今日はですね、初めてのクレートトレーニングについて今日は話していこうと思います。初めてですね。クレートっていうとこういう、まあ、四角いね、こう箱というかワンちゃんが入るスペースみたいなものなんですけども、まあこれをね、やっぱり変な言い方しちゃうと、もうね、一生入りませんみたいな、ガリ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 、もうわー吠えまくって、もう全然入れんやんこの子みたいな、で出た瞬間めっちゃ静かになるみたいなね、そういうになってしまうと、ちょっとやっぱりね、大変なんです。やっぱりまあ人間のね、世界で生きていると、やっぱ入らなきゃいけないタイミングでどうしても出てくるんですよね。その時にやっぱりスムーズに入れるのか、それとも、まあストレスかかるのかでは全然違うわけなんですね。じゃあ、失敗しないために何をしたいのか。はじめの第一歩が大事なんです。それを今日ちょっとお話しさせていただこうと思いますので、こよりちゃんでね、これからクレートを教えるって方、ね、もう教えてるんですけど、なんかちょっとうまくいかないなって方は、ぜひ、チェックしてほしいかなと思います。では本題に入る前にお知らせなんですけども、この YouTube の他にですね、ブログ、あと Instagram しています。ブログの方は僕の思いを発信しています。 Instagram に関してはここ行こうっていう僕のお店の様子をアップしています。下の概要欄ですね、それぞれチェックできますので、よかったらねチェックしてみてください。はい、というところでね、クレートトレーニングね、初めてのクレートトレーニングってことなんですけども、何からしたらいいのかってことですよね。ね、もういきなりボーンって言っちゃダメですよ。まずやるべきことっていうのは、中で、クレートの中でご褒美を食べるということです。めちゃシンプル。めちゃくちゃシンプルです。もうこれだけなんですね。で、なぜかっていうと、まあ、ご褒美をせずに、いきなりボンって、もう不快感だけでしかないんです。はい。なので、やっぱりね、この、なんだ、クレートって、ね、この箱あるじゃないですか。ワンちゃんからしたら、ほんまに意味不明なんですよね。入るだけって。なのでご褒美を使ってちゃんと意味付けをするわけなんです。そういうためのご褒美なんですよね。なので中で食べる、中で食べる、中で食べるっていうのが最初のクレートトレーニングになってきます。結構ね、慣れさせるって、ね、結構ボーンって入れちゃう方がいるんでね、それをなしでやってあげてほしいかなと思います。ね、あ、わかりました。じゃあちょっとね、今日この晩ご飯から朝ご飯からね、ちょっと中で食べてみるようにしてみますでね、やってみる見る方はぜひいいねとかね、でやってみて、なんかちょっとこういう時どうなんだろうなーってことがありましたら、コメントとかねいただけると励みになりますので、よかったらお願いします。じゃあですね、ところね、じゃあご褒美をね、中で食べる、すごくシンプルなんですけども、この時に注意事項があります。2つあります。これやらないように、ここだけ注意してこれを進めていきましょうっていうところですので、それを宿題でお話しさせていただきます。では今日の宿題はこれです。はい。じゃあですね、今日は、初めてのクレートトレーニングということでお話しさせていただきました。ね。まあ、ご褒美を食べるんですよ。その時に、じゃあ、注意事項2つ。まず1つ目。クレート、扉取っときましょう。あれ、クレートね、本当にもうすごい狭い箱なんですけども、本当にね、大好きになったら、もうスイスイ入るんですよ。最初は大好きじゃないんです。なんだこれなんですよ。で、扉とかがあると、尻尾とかなんか当たるんですよね。その時に、カチャンって言うんです。でそれがもう箱全体に響くから、もうワンちゃんびっくりですよね。でまた近づいたら、あのカシャンティングが始まるって言って近づかなくなります。はい。なので、扉を取っておく、はいですね。次2つ目、自発的に入ること。自分の足で入るように促してあげてください。はい。まあ、ご褒美使えばねいけると思うんですけどね。まあ、そういった形で、扉を取っておくことね、なんだ、自発的に入ること、それをご褒美を使って伝えていく。それが、こよりちゃんの初めてのクレートトレーニングの第一歩になりますので、ぜひ実践してみてほしいかなと思います。まあ、こよりのしつけっていうとね、まあ、クレートだったりだとか、他にもいろいろありますよね。甘髪だったりだとか、トイレだったりだとか。うちでね、しつけ教室っていうのを実践しております。それで話をさせていただきます。こういう風にしましょうね。ああしましょうね。その前のですね、しつけ教室ってどんなのっていうのが、入学説明会っていうのがあります。それはね、概要欄の方に貼っておりますので、そちらね、1歳未満のしつけで悩む方、クレートで悩む方はぜひチェックしてみてください。というわけでね、今回はクレートについてお話しさせていただきました。ぜひ、ね、今日から実践してみてください。というわけでまた次回お会いしましょう。さよなら。